こんにちは、大洲市議会議員の中野博です。今日6月1日です。私今日うかいベストプラザ前のうかい乗り場来ております。3年ぶりのうかい開き開幕式にこれから参加いたします。またその模様を撮影したいと思います。よろしくお願いします。はい、式典前の会場の模様です。神事の準備も進んでおります。報道陣も来ております。会場も待機しております。来賓の方々ずらりと並んでおります。玉井さんが一言お願いします。はい、今日は久しぶりのお会開きです。みんなで楽しみましょう。ありがとうございます。無茶ぶりにお答えいただきありがとうございました。はい、ありがとうございます。案内人の皆さんも揃われております。はい、ちょっと倉井さんなんか一言お願いします。はい、あの会長さんなんか一言これからみんなで旗振って盛り上げます。はい、よろしくお願いします。なんか手振ってください。ありがとうございます。今年は盛大にやりますよ。ありがとうございます。決意のほどいただきました。ありがとうございます。こんばんは。一つは食べるものでございます。そういったことを磨きをかけること、それから若い都会の方々のセンスというのは、今日水岡美術館の観光協会というのセンスを頂きました。 JAL の CA さんとしたり、この出かけておくにってちょっと変わってくるんですね。そういった皆さん方のですね、お知恵なんかを借りながら、サービスおもてなしの質をもう少しこう上げていく努力も我々としていかなければならないんじゃないかとか、そう思っております。期間中のですね、安全を祈願し、また一人と多くの観光客がお来場いただきますことをご記念させていただきます。ご挨拶とさせていただきます。おめでとうございました。ありがとうございました。
映らんねこれうまいこと。難しい。撮影が。暗い時はダメですね。ダメだね。ちょっとうまいこと。でもやっぱり。頑張れ。俺これ前手突っ込んで手に壊れることこらん。魚が貴重な木、よう見寄ってくださいね。あ 指入れたら噛まれるけどダメよ。今日は中野さん、魚が取れ、これちょっと焼いてもこれ食べんじゃろ、匂いが出る。いや、匂いが出る、塩っぽい感じで、喧嘩もらんの。生しか食べません。あ、生しか食べない。だろうね。やっぱり犬だね。緑地公園から帰ってるんだけど、もうあれやね、中野さんの足で何歩で、足で何歩で結構出てくるんじゃない。足で、あ、足かい。足で歩いたら、歩いたら出る出る。距離が何歩。僕はちょっと以上が鵜飼開きの模様でした。私も3年ぶりに鵜飼部で乗りましたが、やはり何と言いますか、自然と一体化して、また幽玄な雰囲気ありまして、鵜飼の素晴らしさを再認識いたしました。ぜひ皆さんも鵜飼を体験してください。よろしくお願いします。今回はここまでです。チャンネル登録、いいね、コメントもよろしくお願いします。最後までのご視聴ありがとうございました。